そしたらもうなんかグッズとか絵とかが止まらない。もう何もかもがルナにしちゃおうみたいな感じで、こんな感じになってます。俺よりどうかしてるやつに会いに行く。俺よりどうかしてるやつに会いに行く。ということでですね、今日はですね、愛知県は日清市米の木町にある森の音ギャラリーさんにお邪魔しております。ジョイキャットルナさんの個展、ルナのハッピーマジカルギャラリーでございます。いや、ド派手なね、タイトルの個展なんですけれども、ルナさんの場合ね、作風もご本人もそのまんまですんで、もう全然 OK だと思います。いや、それがね、どんななんだかね、早速見てみましょう。はい、じゃあというわけでですね、早速お話を伺っていくわけですけれども、僕ね、ルナさんね、作風ね、いいなって思うのはですね、初めて見た時にもですね、あれなんかこれ知ってる、あれこれ前から好きだった。なんかね、そんな魅力あるんですよ。懐かしい絵柄なんだけど、今、現在にもしっかり根付いてる。そんなポジションね、取れてるのがね、ほんとね、素晴らしいと思います。そしてね、このね、何より個性が強い。例えるならですね、ゲームのスーパーマリオあるじゃないですか。あれね、スター取るとね、無敵になるんですけど、まさにね、ルナさんそんな無敵感があって、もう作品含めてですね、レインボーに輝いてですね、かっ飛んでいく。そんなね、パワフルな感じをね、僕はね、すごく受けています。これはね、僕の勝手な思いなんで、簡単にご自身から自己紹介の方お願いできますでしょうか。はい、こんにちは。ジョイキャットルナです。63歳です。今年4歳になっちゃいます。これが始まったのは、もう、まだ60歳ぐらい。まだ4年ぐらいしか経ってないんですけれども、元は宝石職人を30年してました。でも、癌に侵されて、もうなんかハゲになったり、ゲーゲーしたりとかってして、もう死ぬんだと思って増上寺に修行に行ったり、戒名予言をもらったり、心理カウンセラーの資格取ったり、どうやったら生きやすいんだろうっていうのを模索してるうちに、あれ生きてるじゃん。あれ何もしてないじゃんっていうので、ちょっと、素敵なお姉さんのお店に行ったらステンドガラスがいっぱいあったので、そこでステンドガラスを習ってみようかなって思ったのが始まりです。でもステンドグラスはみんなと同じなので、それにちょっとね、こう書いてみたのがルナの始まり。そしたらもうなんかグッズとか絵とかが止まらない。もう何もかもがルナにしちゃおうみたいな感じで、こんな感じになってます。はい。というわけでね、やっぱりね、ルナさん無敵な人ですね。もう後ろはね、前しかねえみたいな感じでかっ飛んでいく感じがね、やっぱかっこいいですね。そしてね、本当にね、会場ルナだらけ、本当にね、ルナで埋め尽くされたという、この会場なんですけれども、そんな個展のですね、今回の見どころの方、教えていただけますでしょうか。見どころはですね、この山の中にある自然あふれた、すっごい広い空間の中にルナがいっぱいいます。ルナワールド。炸裂してます。グッズから絵から何から何まで。最近作ったタフティングのマットとか、金太郎飴まで作っちゃいました。見に来てください。はい。本当に空間がですね、ルナさんのキャットでですね、しっかり埋め尽くされてますんでね、もうめちゃくちゃ楽しいです。本当にね、この空間でないと味わえない、時間だと思いますので、ぜひともね、皆さん足を運んでみてください。いや、ルナさんいいですよね。本当にね、楽しい、元気になる。なんであんな無敵状態なんだろうと思ってたんですけど、過去にね、いろいろ波乱万丈があった上でですね、今はね、ジョイキャットにね、もう全振りしてる。もう後先ね、考えずにバーッと行く。もう全力疾走。だからこそね、あんなね、賑やかでね、パワフルで、それによってね、僕たちも元気をもらえる、そんなね、作風をね、成立させてるんじゃないかなと思いました。
本当にね、これからもね、ご活躍されるのいいかなと思いますし、あとね、まだ、デパートとか地下街とかでですね、ご活動されると思いますので、またね、詳細はですね、詳細欄に書いておきますので、そちらの方ね、リンクの方で見ていただけてね、ご活動の方をチェックしていただければいいんじゃないかなと、いうふうに思います。ところで、ここね、コーヒーがむちゃくちゃ美味しいんで、その話をします。はい、ルナさんのね、個展すごく楽しかったんですけれどもね、一転してですね、こちらね、落ち着いた雰囲気の、森の音さんのカフェコーナーでございます。こちらでね、今から大変美味しいコーヒーをいただけるかと思いますんで、まずはね、オーナーさんにですね、簡単にコーヒーのご紹介いただければと思います。はい。はじめまして、よろしくお願いします。森の音のヨゴと申します。今日は、こちらにご用意させていただいたコーヒーなんですけども、ワインの香りがするコーヒーというふうに、うちの方では呼んでるんですけれども、実際にはコーヒー、アルコールは入ってないコーヒーでございます。ホットとアイス、今こちらワイングラスに入っているのは、こちらはホットですね。ワイングラスに入っているのは、こちらはアイスなんですが、コーヒーがまだ実の段階、果実でした、もともと。そこの中の種が豆と言いますが、それを発酵させるという工程。簡単に言うと、ブドウを発酵させてワインを作るように、コーヒーの果物を発酵させて、そこで風味がですね、つくんですけど、それがワインのような風味になっていて、実際に焙煎して、こういうふうに抽出した後も、しっかりとそういう香りと味が残っているという珍しいものでございます。はい。私もね、ワインもね、コーヒーも好きなんですけれどもね、そんなにね、舌が超えてるわけではございませんけれど、それ、二つのね、ブレンドじゃないか、味のね、重なり合ったものがどんな風になるのかね、ちょっと味わってみたいと思います。いただきます。かなり衝撃的な。香りからしてすごいですね、これね。すごいです、すごいです。これで、アルコール入ってないのっていう、そう。知らなかったら酔っ払っちゃうんじゃないかみたいな、そんなようなぐらいのインパクトだと思います。はい。これ、ワインだと思いました。でも、コーヒーの香りもしっかりうんと流れてくるんでくるんで、美味しいですね。いや、いいね、作品を見た後にね、いい美味しいものを飲むというのは本当にありがたいことですね。じゃあ、ホットの方もね、いただきます。どうぞどうぞ。こちらも本当にお酒を楽しんでるかのようなコーヒーですね。ありがとうございます。ぶどう的な感じですかね。ぶどうジュースとかにも入っているような雰囲気が一緒に入ってるけど、でもやっぱり洋酒っぽい、アルコールっぽいような雰囲気。実際はアルコールはないんですけど、僕らが感じているアルコールっぽさって、実はアルコールではなかったんだなって感じるぐらい、本当に普通のコーヒーとは全然違う。ね。確かに、本当にね、アルコールの感じはあるんですけれども、アルコールは入ってない。でね、この美味しいね、コーヒーをいただきながら、この窓の外がね、また素晴らしいんですよね。この緑豊かなコケムス庭というところを見ながらですね、本当に美味しいコーヒーをいただけるという素晴らしい場所だと思います。皆さんもですね、個展と一緒にぜひね、カフェコーナーにも足を運んでみてください。よろしくお願いします。いやー、このコーヒーマジで美味しいです。後でね、詳しくお話伺ったんですけれども、日本人がね、海外に行って、豆からですね、あと、発酵の仕方から、あと、焙煎の仕方からとね、いうのを徹底的にこだわって作り上げて、それをね、お店でね、水出ししていたものをいただくということでね、本当にね、豆をね、焙煎したものの味がそのまま水に染みたものがですね、感じられるというね、大変に美味しいコーヒーでございました。いやー、いただきましてごちそうさまでございます。